張ってそう張ってそうね。任せろ任せろ、ゴリゴリ急走行くぜ。ゼロ釣りだからな。パワーコは当たってないんじゃない？ここ抜けらんないな正直。まあここでやってる間にさ、発電機回ってくれるのと、あとはまあ回復誘致どうしてほしいけど、いかが抜けられる。